女優の中山忍が1日、自身のインスタグラムを更新。2024年12月6日に54歳で亡くなった姉、中山美穂さんへの思いを記す。この日は美穂さんの誕生日。写真、もう見ることはできない、仲睦まじい人と美穂さんの2ショット。ご褒美のような晴れやかな空仲間とそっと大事にハッピーバースデーを歌いましたと投稿し、青空に向かって伸ばした3人の手や影の写真を掲載。どんなに時間が経っても忘れないし、これから先をお姉ちゃんのようによりよく生きることを諦めないよと綴った。そしてちゃんと約束通り見守っていくから安心していてねと続け、おめでとう大好きだよ2026年3月1日と結んだ。フォロワーからは、兄さんお姉さんに気持ち届いていますよ。素敵な最高の妹さん。僕もみぽりんのことはずっと忘れないからね。などの声が寄せられた。